こんにちは、クリッカートミーです。レクサスは2018年1月のデトロイトモーターショーにてフラッグシップクロスオーバー SUV LF1 リミットレスを初公開しましたが、その市販型に関する情報を入手しました。制作した予想 CG は LF1 リミットレスをベースにレクサスのフラッグシップ SUV らしい高級感を追求。迫力ある両サイドの大胆にえぐった吸気部分やサイドのエアダクトがスポーツ性をイメージ。大きな特徴はライト類を縦ラインのメッキに絡めた立体的なデザインに。これによりフロントの高級イメージをアップさせています。プラットフォームには TNGA のレクサス版 LNGA を採用。コンセプトモデルのボディサイズは全長 5014mm、 全幅 1986mm、 全高 1605mm、 ホイールベース 2974mm と発表されています。しかし市販型では全長 5000mm、 全幅 1980mm、 全高 1590mm が予想され、全体的に若干コンパクトに変更されると思われます。パワートレインはフラッグシップサルーン LS から流用される 3.5 リットル V 型6気筒エンジンを搭載。最高出力430馬力を発揮。また 3.5 リットル V 型6気筒プラス通電気モーターのマルチステージハイブリッドモデルの設定も噂されます。注目は LS に設定が予想される LSF と共有する4リットル V 型8気筒ツインターボエンジンで、最高出力は670馬力と予想されます。これが実現すれば同クラスのエンジンを搭載するランボルギーニウルスの650馬力を凌駕するスーパー SUV の誕生となります。予想価格は1500US ドルとされており、ウルスの20万 US ドルよりかなりお得なプライスとなりそうです。市販型のワールドプレミアは2020年内のモーターショーで、2021年からの発売が予想されています。